Thank you.
ありがとうございます。まずお届けいたしましたのは、走れ風の道というですね、自分のオリジナルの曲なんですけども、自転車に乗って、こういう気持ちいい季節にずっと漕いで漕いで走ってる、そういった風を切りながら走ってるっていう、そういった曲です。今日こうやって演奏してるとですね、普段屋内で演奏することが多いんですけど、こうやって外で演奏してると、もう目の前でこうやってチューリップがこう揺れてるんですよね。このちょっと、風をちょっと感じるでしょ。だからこれが気持ちいいなって思いながら、で結構そういうのって演奏に影響するんですよ。だからこういうの感じながらちょっと走ったりして、風をテーマにした自転車をテーマにした曲を演奏していました。で、次の曲はですね、こちらはちょっと皆さんよくご存知の曲を演奏しようと思います。あれもしかして皆さんって曲のリストってこちらでしたっけ。そしたらもう初めからご存知かもしれないんですけど、川の流れのようにって美空ひばりさんで有名な曲があると思うんですけども、その曲を、ちょっと僕たちならではのジャズのアレンジで演奏しようかと思います。ジャズでやっても本当に綺麗な曲だなと思いながら演奏しておりますが、ここでもちょっとお届けできたらと思います。でその次もう一つ続けようかと思いますが、もう一つ彼竹内大輔君